皆さんこんにちは。神戸鉄道グループ副総裁早手でございます。本日は東京駅9番線に来ております。本日はね、なんと2年ぶりです。はい、特急サフィール踊り子1号伊豆急下田駅に2年ぶりに乗車したいと思います。ただ本日乗車するのは東京駅からではありません。本日は隣の品川駅から熱海駅までの間、この区間約1時間の区間をプレミアムグリーン車1号車に乗っていきたいと思います。はい、ちなみに私動画出してないと思うんですが、グリーン車も実は2年前に乗っております。ただ本日ね、両方とも空いてたので奇跡的に、現在ね重々調しないとなかなか取れない列車になってしまってはいるんですが、はい、本日はねプレミアムグリーン車グリーン車両方選べたので、今回プレミアムグリーン車の方を選びました。そしてね、2年前はねコロナウイルス感染症対策の影響で食堂車がね休止状態でしたが、本日食堂車もね予約を入れることができましたので、はい、食堂車の案内は今回お初になります。はい、それではね東京駅で入線をね見てから品川駅に移動したいと思います。まずはね入線見ていきたいと思います。はい、入線してまいりました。サフィール踊り子1号、伊豆急下田駅です。ちょっと後ろでしたね。はい、この列車で品川駅から乗車します。品川から熱海駅間はちょうど100キロ弱です。100キロ超えないのでギリギリお安く乗ることができます。はい、東京駅に入線しました全車グリーン車の特急列車サフィール踊り子1号伊豆急下田駅です。この列車はね元スーパービュー踊り子の、ね、ダイヤを標準としていて、1往復だけ定期列車があり、この列車はそのうちの一つ定期列車で、はい、定期列車です。で、下りはこれが唯一の定期列車となります。はい、次のねちょっと品川に移動しようと思ったんですが、ちょっと次特急列車なんで乗れないんですよね、まだ。で、停車駅は品川、横浜、熱海、伊東、伊豆高原、伊豆熱川、伊豆稲取、河津、伊豆急下田です。今回はね品川から熱海まで乗車します。このね、今9番線に止まっている日立の次の列車に乗って品川まで行きたいと思います。はい、この列車に乗って品川駅まで移動していきたいと思います。この列車、小田原行きの東海道線普通列車です。はい、品川駅。はい、品川駅到着です。品川駅に来ること自体はもう本当に3年ぶりですね。はい、この駅からサフィール踊り子1号伊豆急下田駅に熱海駅まで乗車していきたいと思います。ちなみにですが、この品川駅は上野東京ライン常磐線の終着駅となります。現在ほとんどの特急列車が品川まで直通運転をしています。そして反対側には成田エクスプレス大船行きが発車しました。6両編成ですね、ここの区間は。はい、途中で切られてしまいましたが、はい、鉄道消火です。ちなみになぜ品川駅で鉄道消火が使われているか、ほとんどの人はね新橋から横浜が一番最初の開通だよねっていう風に言う方がいるかもしれませんが、実はそれは違います。はい、実は新橋から横浜まで開通するちょうど半年ほど前に日本で一番最初に鉄道が開業した区間、それは品川から横浜です。なお途中停車駅はありません。この品川から横浜のノンストップの開業、これがね本当の日本鉄道一番最初の開業、その起点となったのが品川駅です。
それを記念して現在でも鉄道唱歌が品川駅のホームで使用されております。それではね、サフィール踊り子一応待っていきたいと思います。はい、品川駅の電光掲示板11時8分発となっております。はい、それではね、品川駅でも入線取っていきたいと思います。12番線には特急サフィール踊り子1号伊豆急下田行きが到着です。黄色い電池ブロックよりお下がりください。サフィール踊り子号は全車グリーン車指定席です。特急券をあらかじめお持ちでないとご乗車にはなれませんのでご注意ください。特急券の車内での発売変更は行っておりませんのでご了承ください。それではね、この列車に乗っていきたいと思います。それでは乗車します。はい、それではね、乗車しました。はい、サフィール踊り子号はね、本当に2年ぶりでございます。この乗車に関しては前回乗車した時はね、東京駅から伊豆下田駅まで全部乗車いたしました。この時はね、まだ登場して1年経ってなかった時期ですのでね、確か2021年だったような気がします。現在2023年ですからね。はい、今回ね、前回乗った時は食堂車や車内販売が休止中でしたのでね、今回はね、食堂車、まあなんて言うんでしょうか、別に名前があるようなんですが、そこの予約も取れたので今回利用することができます。前回乗った時はね、ミュージックホーンめちゃくちゃ鳴らしてたんですけどね、今回はほぼ鳴らさなかったんですよね、ミュージックホーンは。それはね、間もなく放送が入ると思いますので、それを聞いていきたいと思います。まあもう簡易放送だと思います、東京過ぎてますので。この列車は特急サフィール踊り子1号伊豆急下田行き、次は横浜に停車いたします。はい、それではね、早速プレミアムグリーン車見てきました。すごいですね、やっぱり。で、もうあれなんですね、もう時間になっちゃいました、電車が遅れてるので。はい、これからね、食堂車に行って、はい、料理を食べていきたいと思います。それではね、ちょっと時間がもう来てるので急ぎましょう。はい、それではね、食堂車に案内されました。案内された座席はね、カウンター側の一番席でございます。一番ね、キッチン料理しているところに近いところに今回座ることができました。そしてね、こんな感じでね、カウンターなんで海側でこういう席になっておりまして、天窓もあります。そしてね、右側すぐにね、料理しているところがね、見ることができます。こんな感じになってますね。ちょっとあんまりはっきり映しませんでした。そしてちょうど隣側にね、貨物列車がね、やってまいりました。はい、そしてね、今回はね、まあパスタをね、ちょっと頼みまして、相州牛のボロネーゼパスタというものです。はい、はい、こんな感じでね、まあ量はそこまで多くないですね。はい、そしてね、まあ食事をね、食べながら、このね、まあちょっとまだ東京側なんでね、ビルとかがかなり多いんですけど、こういう景色をね、見ながらね、料理を食べることができます。4月1日からね、さらに豪華な料理がね、登場しますのでね、もう本当にレストランみたいな感じですね。もうこの時点でもすでに2000円近いですからね、パスタの値段は。はい、今度なんか2500円くらいのね、ついに牛肉が出てくるそうなので、赤ワインの牛ほほ煮込みみたいな料理がね、2023年の4月1日から販売されますが、もうこれに関してはね、今までね、麺系でずっとサフィール踊り子やってたんですが、ついにメインメニューが麺ではなくなってしまうそうですね。本当恐ろしいです。はい、それでね、気がつけば横浜駅に到着となりました。この列車はね、品川停車の次はね、横浜駅ですので、でこの横浜を出てしまえば次はもう熱海まで止まりません。静岡県の熱海まで止まらなくなるので、ここから先まだ神奈川県しばらくありますが、全て通過となります。
踊り子はね基本的に新宿発着の臨時列車を除いて全部停車になりましたので非常に珍しいと言えます。サフィール踊り子はもうあれですね、一番早い踊り子も兼ねるようになりましたね。昔はね平日と土日両方とも走ってた新宿発のやつがあったので他にもあったんですが、今回はねもうその列車は土日だけの臨時列車になってしまいましたので現在はもうこの列車サフィール踊り子のみが、大船などを通過するね特急列車となっています。それ以外は全部臨時列車となっています。横浜駅もそこまで止まらずに間もなく発車してしまいます。運転士の交代は横浜であったかどうかはちょっとね、まあ、ここにいるんでわからないんですが、はい、横浜駅を出発します。対向の列車はね待ってますからね。対向の列車はねこの列車の出発を待っていますのでこの列車が出発するまで出発できません。対向の普通列車がどんな列車だったかというのを覚えてはいないんですが、ここから辺りまで運転車で行きます。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は特急サフィール踊り子1号伊豆急下田行きです。途中熱海伊東伊豆方面伊豆赤川伊豆稲津川津に停車いたします。座席は全て指定となっておりますのでお手持ちの指定券をお確かめください。カフェテリアは4号車です。トイレは2号車、3号車、5号車と7号車にあります。車内は、デッキ、トイレを含めまして、すべて禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は、周りのお客様のご迷惑となりませんよう、デッキをご利用ください。次は、バタリに停車いたします。Ladies and gentlemen, welcome aboard the Sapphire Odoriko Limited Express bound for Izuku Shimoda. We will be stopping at Akami, Ito, Izu Kogen, Izu Akagawa, Izu Inatori, and Kawase. All seats on this train are reserved. The cafeteria is in car 4. Restrooms are available in cars 2, 3, 5, and 7.Please do not smoke in this train. If you wish to use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. The next stop will be Akami. We wish you a pleasant journey. Thank you.はい、横浜駅を出発後に詳細放送が流れました。東京駅発車後の他にもね、どうやら横浜駅でも詳細放送が流れるようです。はい、そしてね、放送の裏でね、もしかしたらちょっと音声乗ってたかもしれないんですが、実はね、踊り子に乗ろうとしてた人がね、このサフィール踊り子にどうやら乗ってきちゃったらしいんですよね。はい、踊り子号のね、グリーン券を購入してたようで、指定席ですもんね。で、間違えてサフィール踊り子のグリーン車に乗ってきちゃったようです。で、本日ね、満席でしたので、基本的に。はい、そんなのちょっと大変なことになっちゃったみたいですね。まあ、詳しくはちょっとね、小耳に挟んだだけなので、知らないんですが、まあ、そういう風な話をしていました。それでね、熱海駅までね、ずっと通過となるわけなんですが、意外とね、品川から熱海まで1時間ちょっとしかありませんので、そのうちの30分、この食堂車で過ごしてしまったこともあって、実際席に座ってるのは30分強ぐらいでしたね。はい、まあ、それでもね、意外と結構良かったと思っております。まあ、本来はね、グリーン車に乗ろうかなと思ってたんですけど、まあ、せっかくプレミアムグリーン車が乗っているのであれ、空いているのであればということで今回プレミアムグリーン車にしてしまいました。はい、100キロ以内なので、ね、ギリギリ安いですからね。そして前回乗った時は車内販売もなかったんでね、車内販売の方も利用させていただきましたのでね、後でその、まあ、グッズとかもねちょっと映してはいるのでそれをね見ていただければと思います。こんな感じでね、横浜出発後もね、しばらく高架を走っていることがわかりますね。横浜は結構マンション、アパートなどがね、多い
ると思います。結構これがね東京とか品川になるともうね、あの事業ビル群ですかね、まあ、事業所みたいなビルがたくさんあるように思うんですが、横浜はね結構出てすぐら辺にねマンションアパートや家とかも結構見られるのがね、まあ、横浜と東京の違いなのかなっていうふうに勝手に颯は思っているんですが、どうなんでしょうか。横浜はね私颯そこまでたくさん降りたことがないので、どっちかっていうと東京の方が降りた回数多いのであんまりわからないんですが、横浜はそうですね4回ぐらいですかね今まで降りたことがあるのは。あんまりないんですよね。長野とかが14とかなんで、で、長野14、埼玉が7とかなんで、はい、大宮とかが6なんでね、1回だけあれですね浦和とかに降りたことありますけど、それ以外は全部大宮ですよね。はい、はい、ここねグリーン個室というね個室車両なんですが、2号車と3号車にあります。はい、食堂車は良かったですよ本当。今回はねパスタをね食べました。でちょっと見えたかもしれませんが、はい、現在ねサフィール踊り子ではねお土産売ってるんですね、期間限定です。前回乗車した時はね、はい、車内販売がね休止状態だったので何も買えなかったんですが、今回はねいろいろ買うことができましたので、はい、あの席にね届けてくれるとのことなのでね座席の方に戻りたいと思います。はい、それではね座席に戻っていきました。サフィール踊り子1号車プレミアムグリーン車でございます。そしてねあの見てください、この窓の大きさ本当すごいですよ。そしてね車内販売の内容も届きました。はい、さっき見せたお土産、期間限定のお土産のキーホルダーと、コーヒーとアイスです。期間限定の桜味ですね。はい、そしてね前方を見るとねこんな感じで、はい、結構ねいい感じになってますよね。はい、ここら辺まで来るともう一軒家がかなり多くなります。そしてねブラインダーは結構なんて言うんですかね、ブラインドかは結構落ち着いた感じのね色になっています。はい、まもなくね小田原を通過するのではないかなと思ってます。もう結構二宮や大磯あたりはね多分今走行していると思われますので、はい、ちょっと高架になりましたが、ここは何駅かちょっと分かんないですね。あの東海道本線はなかなか使わないので、これがどこら辺の駅なのかっていうのはちょっと見当がつかないです。ただどうやら今駅通過してますねこれ。はい、サフィール踊り子はね、はい、ほとんどの駅通過しちゃうんで、大体どこら辺かっていうのがね駅名表板ですかねを見ないとわからないんですよ。ただね大体島式なんでここら辺、あの今座っている左側からはね全く見えないんですね。はい、そのためもあってもうどこ走ってるのか全くわかんないんですよ。で大体ここら辺からっていうのが初めてわかるのが小田原駅寸前の橋ですかね。はい、小田原駅直前になると分かってきます。あの線路の、ね、音が全然違ってきますからね。はい、そしてね車内販売もね何回か回ってきますのでね、結構追加で注文してるんですよね早ても。はい、でこの通りね、小田原が近くなってくると畑とかもビニールハウスもね見えるようになってきます。まあ地方という感じが強くなるんですが、そうは言っても人口多いですからねここら辺まだ、まあ、そもそも東海道本線沿線が全体的に人口多いので、在来線の利用もね人並み、まあ一回り以上はありますので、さすがね東海道新幹線開業しても並行在来線として分離されなかっただけあると思います。はい、利用客少ないところというのが東海道本線にありませんからね。はい、ちょっと山陽本線はちょっと分かんないんですが、東海道本線は少なくともないです。はい、東北本線も区間によってはありますからね、まあ、東海道本線の凄さというのがね分かると思います。まあ、唯一少ないところがあるとしたら小田原から三島の間ぐらいでしょうか。はい、そこはもう山の中なのでね両者少なくなっても仕方ないとは思われますが、まあ、まだね少なくとも小田原駅まではね需要がありますので、普通列車もたくさん運転されています。
中央本線とか山手線とか身延線とかだとね、私はやて結構乗るのでいろいろ解説することができるんですが、ちょっと残念ながら東海道本線なかなか乗ったことがない区間ですので、ちゃんと解説入れるっていうのがねちょっと難しいんですよね。まあ乗ったことはあるんですけど、まあ分かってる範囲で解説するとだいたいこれでもうネタ切れに近くなってしまっているんですよね。はい、これ以降東海道本線乗ってもね解説がなかなかできないと思うとちょっと荷が重いですね。はい、ただねやはり家はね多いと思います、ここら辺は。はい、そしてねやはり東京とかに行くとなるとね鉄道を利用することが多いと思います。はい、車内販売追加で買っております。もうアイスとかは食べきってしまいました。ジュースですね、炭酸の。そしてね座席の紹介です。はい、電動リクライニングなんですね、プレミアムグリーン車は。グリーン車はね手動なんですね。そして窓はこんな感じで広くて、まあ座席机はねあの座席の横から出します。そしてね読書灯もついておりまして、押すとこんな感じでつきます。結社でつけたりすることができます。はい、そしてね、まあ、先ほど言った小田原駅寸前になると分かるって言ったこの橋のことなんですけど、この橋をね渡ると間もなく小田原駅となります。小田原駅近くなるとね工場とかもちょっと見られるんですよね。まあ、そして小田原城とかもね見ることができるんですが、今回ちゃんと撮れてるかどうかっていうのは確かめてませんでしたのでね。そして小田原を過ぎるとね海に近くなります。まあ、家が少なくなって利用客が少なくなるっていうのはまあ大体山が近いからということになるんですが、本当海近いんですよねここ。はい、こんな感じでね海の見える場所が結構短いんですね。なのでカットが多用されてしまっていますがね、まあ、これは仕方ないところでございます。はい、こんな感じでねめちゃくちゃ遠くまで海が見えます。高台走ってますのでね本当に景色がいいです。ここが一番見れたんじゃないかなと思います。はい、おそらく今根府川駅を通過していると思われます。東海道本線のね、JR 東日本区間で唯一無人駅となっている駅です。唯一なんですよこれ。それ以外は全部業務委託とか以上の有人駅でありますので、非常に珍しいと言えるでしょう。はい、こんな感じでねちょっと離れていってしまいますね、ここから。で、車内販売また追加しました。はい、もう一杯コーヒーですかね。あー、コーヒーは飲んだはずですね。あれですね、あの焼き菓子とオレンジジュースをね購入しました。桜とノンプレーンのねセットですね。これも期間限定です。美味しかったですよ結構。で、はい、ここまで来るとね家がちょっと増えてきます。ここはね湯河原駅でございます。湯河原駅を間もなく通過します。湯河原はね熱海の隣なので、もうこの次の駅は熱海駅です。湯河原もね湯河原温泉で結構有名なところとなっています。はい、ただいま湯河原駅通過していると思われます。湯河原駅を通過するともう次は熱海となります。ちなみにですが、東京のね、列車システムの一つであるアトス、まあ、ATOS のアトスについては駅に関しては湯河原駅がね最も西でございます。はい、あ、東海道本線の話ですよ。全体の一番西は甲府駅ですので、はい、熱海駅はねなんとアトスの管轄外となっております。これは多分東海社がちょっと関係してるんじゃないかなと思います。東海社がアトス対応してないと思われますので。はい、で隣にはねあのアルファリゾートじゃないリゾート21の金目鯛号がなんと泊まっておりましてね、かなりちょっとびっくりしましたね。これ見れることはねなかなかないので、1編成しかないこともあって、それはね間もなく降車したいと思います。はい、それでは熱海駅到着しました。ここでね、運転士交代もあります。なんとね横浜からね熱海まで無停車ですのでね、はい、サフィード踊り子次の停車駅は伊東駅でございます。はい、それではねサフィード踊り子1号品川から熱海駅間のプレミアムグリーン車乗車機でした。どうでしたでしょうか。この動画がね良かったと思う方はチャンネル登録高評価などなどよろしくお願いいたします。それではねこのサフィール踊り子1号見送って終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この駅ね確か2分停車なんですね。